今回ね、プロボックス。シガーソケットに何か入れてんの。ほんでパンと飛んでんの。そう、ほんでそれシガー抜いて、うん、携帯の充電のやつとかのやつをパッて入れたら、パッて消えたんすよ。それな、多分入れたやつが多分飛んでるか、配線があかんとか。あ、そうなんですか。そうやね、これもうよう飛ぶからね。まあ一回ちょっとヒューズ見ようか。そんな感じでね、飛びました。で、ね、とりあえずね、こいつの裏にね、あれ書いてあるやん、書いてありました。これは楽や、楽やけど、うん、ちょっと外さず。N ワゴンか、もうどこにそれ何番って書いてもどこにも番号書いてないねんか。書いてないのに番号書くなみたいな。これはね、これね、アクセサリーはここやね。この老眼鏡遠近やねんけどな、はい、遠近やねんけど見えへんな。ちょっと下げてあげんなきゃ見えへん。うん、入れてる。うん、15、どうしようかな。15アンペアでいってもええねんけど、あれ今ヒューズどこいたかな。持ったよな。ヒューズ持ってどっかヒューズなくなった。どこ？ここ大体わかるやろ。この、はい、この列の下から2番目や、はい、一番向こうだな。違うとこ入れるのか、最悪。これで一回飛ぶかやってみようか、はい、あの、刺したやつどれ。これですね、今刺してるやつ。はい、これ今この状態。これが元やって、さっき運転してる時にヒューズでつけて、うん、で、それ取って、うん、携帯充電しよう思って、これ刺した時にバッと出る。ほんならこれで火花が散ったら、そのがもう一回抜いて刺そうか。これをあれした。これをどうした。こう抜いて、うん、でこのシュガーをつけとったんですよ、うんうんうん、ほんで、ほんでシュガーを刺す、これで、うんうん、つけたりしとって、タバコ何回も、うんうんうん、ほんでその後に入れて、その後にこれ抜いて、もうタバコええから思って、ライター見つかった言うたから。それ危ないで、熱い、はい。ほんで、これを熱い間に刺したこの間、その後にすぐ刺したんですよ。ああ、熱い間に刺したらあかんの。ああ、それで、いや、わからん。俺もそんな、熱い間に入れたことがない。熱い間に入れた経験ないから。それでパッて入れた、これも全部バーン飛んで。ああ、熱いからかな、原因がわからんかって。もう熱ないな。一回入れてみて。ああ、飛んだ、飛んだ。ダメ。いや、そいつがあかんのか。もう一回冷やしてから入れようか。ちょっと待ってな、今飛んだ、うん、飛んだ。映像撮れたから、動画に撮れとったら嬉しいよ。使うないこと。いや、いや、ほんで冷えてから一回刺そうや。もう一回つけます。もう今冷えたかな。あ、ちょっと待って、ちょっと待って。
違うとこに刺した違うとこに刺したら意味ないや。よっしゃ。よっしゃ。で、入れたらついてんやん。で、今もう一回あのいや、シガー刺さんと、シガー刺さんとそのまま入れます、ね、はい。ちょっと待って、ちょっと待って。はい。はい、いいですか。え、入れて。やっぱり暑いからね。あ、暑いから。暑いから。と思うで。今のこれで。そうですよね。これヒューズ自分で変えれるやろ。はい、行きます。何個か渡すわ。あ、すいません。うん、で、飛んだら、はい、もうそれを抜くか。抜いて、あ、抜いても、うん、あれしといて。それでも冷えてる時に入れてて飛んだら、はい、そいつが悪いし、はい。で、それで飛べへんかったら、はい、暑いよ。はい、わかりました。まあ俺も経験ないからな。すいません。まあ、こんな感じのね初体験がありました。またね他にもいろいろ動画出してますので見てください。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。